ましょう。全然思い出せん。何を思い出せぬまま。忘れたものは取り返せないよね、やっぱり。忘れたものを取り返すことはできぬまま。早くも。今日のキングダムクレジットはこちら。待ってた。とりあえずチームデスマッチやるか。デスマッチからじゃないの、チームデスマッチから。楽しい要素からやっていこう。楽しい要素をやっていこう。チームデスマッチは対戦を確認。面白い。ハンド変えるの忘れたわ。ハンド変えるの忘れたわ。もうちょっと、もうちょっと落とすべ。ここでカード変えた、変える。あー、何やろっかな。俺がやるから座ってみてな。俺がやるから座ってみてな。怖い。なんか怖いやついる。うわっ、ふわふわ。始まるまでが長いのよな。長い。シュリー。Hello。ガンダル。Hello。リロード。リロード。え。ゴゴゴ。誰か喋ったよ。倒せないんだが。行くよ。ゼロキルなんだが。目を奪う。ステージに向かうあと10秒。
ケイルって。おお、びっくりした。ゼルティなんだけど今当たんない。当たらん。残念でした。ヒーラー排除。倒した。バトルになってる。気をつけな。胸が痛い。じゃあ行くよ。スパイル。おお。イエスだか。左からのパイ。気をつけな。
アルティメット準備完了。近道だ。全然わからん。全然わからん。とりあえず感度下げよう。もう少し下げよう。やばね。オーバーウォッチの感度はね、高いですね。感度どこにするか。いくつにしよっか。2ぐらい?38ぐらいですか。38が前の感だった気がする。もうデスマッチ行くか。デスマッチやるか。デスマでも。対戦を確認。対戦を確認。やばい。首が。ネットフリ入ってる人は牛島くん、み。伝えたいことが伝わってない。最後まで伝わってないよ。み。牛島くん、み。見てほしいのかな、見てなのかな、見ないでくださいなのかな、見あ、止まった。これはやはり PC の調子が悪いのでは。でも大幕から入れた。私は使命を果たす。あたいはちょっとゴーストで遊んでたらやられたわ。ファイト。任務を続ける。行くぞ。やっちゃ。またオーメン、エントレスオーメン。
出れないんだわ、こっから。倒した。あっちゃ、にゃ、さよなら、長ぶだー。楽しいのかな、デスマッチ。もはやデスマの楽しさは何？わからないんだが。ヘッド…なかった、頭当てたよね、一発。当たったんだ。ドミネーティング。誰もいないんだわ。どこなの？にゃん、当たらん。残り10キル。当たらん。片付けた。いやー、どっから来るかなっていう。も
やばい、全然楽しくない。びっくりするほど楽しくないんだが。なんだろうね。やってるの見ると楽しそうに見えるけど、やっぱ楽しくないわ。やっぱ楽しくないわ。やっぱ楽しくないわ。結論、やっぱり楽しくない。なんでだろう。不思議だ、とても不思議だ。対戦を確認。不思議だな。スプリット？セージ。どうしよう、木どう、木一か政治で。私は盾、そして剣、それを忘れないで。一か、しかもアタッカーからか。よいしょ。ああ、いたったったった。ホープ、シャキッとして。やるべきことがあるでしょ。壁も買わなきゃいけないから金ないんだよな。いや誰持ってこないの。まあ、いいけどな。お、キャリアでキャリアダウン。
命中。うわ。スパイクの子。一人マーク。Bに出てくる。でしょうね。後ろにだよ。一人だ。スパイクを確保。キーでキャリアダウン。敵残り1名。レベル1あと30秒。ああ、こういう感じか。レベル1とかだね。無糖のジェットは釣れないわね。すごいな。いいわ。私が遊んであげる。やっぱそういう感じか。スペクターでいいかな。いやー。お金ないんだよな、意外とな。セルフにしとこう。バイク持ってもいいけど、始めよう。入れないじゃん、B。ライフシャス。また壁か。さあ、行け。止めだ。あ、やべ。合図する。バリアよ。スパイクを設置。あそこつく。ナイス壁。この戦いはナイス壁。私のナイス壁が当たりましたね。知らんけど。今日バンダルじゃなくて、ファントムの日なのかもしれん。一回任せときゃなんとかなんだ。なぜだって。上二人でなんとかしてもらおう。持つ？フェイディフェイディチ持つ？全部奪ってやる。リロード。リロード中。リロード。壁を展開。来るの分かったはずなのにな。最後の一人だ。さあ行け。視界を奪った。おやすみ。アルティメット行ける。スパイクを確保。結構ドトドト歩いてるね。あと30秒。ライトポールを切らない。見つけてやる。一人マーク。あと10秒。溜まってんの。もう一人は、ああ上か、上から来たね。前半最終ラウンド。後には何も残りません。すべて使いましょう。うーん。お、やっと持ってった。視界を塞ぐ。
に敵がいる。目を奪う。悪夢に飲まれろ。終わりです。アルティメット準備完了。目を奪う。壁を展開。いや、いい線ついてんだけどな。もうちょっと落ち着いて打てればな。落ち着いて打てないな。攻守を交代。私は使命を果たす。みんなどこ行くのかな。真ん中で壁でいっか。うわ、壁立ってなかったね。一人だ。外した。当たらないんだが。マッチポイント。平気なふりをしても無理、心臓の音で分かるもの。どうしようかな。あ、変えない。これやってみるか。いけんのかなこれ。勝利。あし。さてどのぐらいチームだったか見よう。こっちもでもそれなりに多分チームだったと思うんだけどな。スイフトプレイ。あー出ない。せっかくさこのデータ集めてるからさ、あれよな。ゲーム陣内で出してほしいよな。いいデスマッチ見るか。今日のデスマッチ。何これ。ダイヤ。ダイヤ、シルバー、シルバー、ゴールド、ブロンズ、ブロンズ、ゴールド。
アイアンいないじゃん他に。ちょっと待ってよ、アイアンだらけのところでやろうよ。チームデスマッチは、ブロンズシルバー、またしてもアイアンがいないじゃないか他に。アイアンいるところでやろうよ。アイアンなんですけど、スイフト出ないね、結果出ないな。同じぐらいのことやりたいんですけど、同じぐらいのこと遊びたいんですけど。対戦を確認。同じくらいのこと遊びたいんですけど。同じぐらい野良同士っていないの？出ない。ブリーズってなんだっけ。ブリーズだと、いいんじゃないですか。始めよう。ブリーズはサイファーのイメージだな。ブリーズってあの海んとこでしょ。随分やったけど思い出せないんだな。もうあの頃の、バロランって思い出せん。よくやってたな。ワイパーちょびっとだけ使ってんの。本当の恐怖を教えてやる。ここ難しいよね。入り口が変わっちゃったからさ、どうしたものかと考える。どうぞ。そこに敵を抑える。 B に敵だ。一体抑制。残り1名。B に敵確認。抑制する。最後の一人だ。ひー。壁立てられちゃったもん。あと30秒。壁立てられちゃったんですけど。風の音を聞け。そこにジェットがいるはずだ。ジェット探してんの？いやーしかしさ、 KO はさ、お金のかからない子だからいいよね。お金のかからない子。オーベンの目がちょっとよくわかんないんだよな。ジェットの翼を燃いでやる。そこに目と組んだ。
ねえ、気をつけな。ピッ。ナイス射出。一体抑制。中央に敵だ。無駄だ。ここだ。修復中。敵を抑えろ。一体抑制。敵残り1名。ここだ。B に敵確認。A で立てよう。A 立てよう。A 立てよう。A どうしよう。クールダウン中だ。あと30秒。準備完了。抵抗しても無駄だ。ん？どうした？戦い続け、勝ち続ける。いいよ、オーメン君。いいよ、オーメン君。動きがわりかしシンプルでいいよ。そのシンプルな動きいいと思います。友達か？友達なら言ってやって。ちょっと B のあの目標やめてって言ってあげて。ナイフ射出。ああ、一体抑制。倒しました。中央に敵確認。よしはしない。クラッシュだ。確認。あー、いた。いるかなと思ったけど、やっぱいたな。あれ、ウルト来てなかったっけ。敵残り1名。神が向かうぞ。気をつけな。すげえ安パイ切るな、あの子。バイクを設置。アルティメット。一回変な場所から来るから。視界を塞ぐ。どっちかっていうと、うん、あ、いた。中央に敵だ。飛行するしかない。うまいな。攻守交代前、最終ラウンド。必要なものはすべて買うんだ。ファントムのがいいかな。それでは可能性でした。この調査狩りの時間よ。あーあー、初手でやられたでござる。メン君なかなか独創的な動きをする子だよ。最後の一人だ。 B でキャリアダウン。仕留めたぞ。向こうフルトだったの。マジか。それは無理だろう。攻守を交代。ええー。
私が視界を奪う。そこをつけ。あ、違う、違えた。それは無理でしょう。おお、仲良し3人組だな。一人でいっかな。一人厳しそうだな。意外とさ、服がさ変わってさ、追い詰めるぞ。発見。ナイフシャス。ここだ。スパイクを設置。ひどいな、さっきのマッチ。いや無理ですよ。最後の一人だ。これは無理ですよ。この子うまいよね。この子うまい。この子フィジカルで解決していくタイプだもんなって。この子フィジカルで解決していくタイプだもん。この子うまいな。私たちはバロランと誇りを持って戦いましょう。全然どうしたらいいかが見えない。いいな、お金の計算が楽ちんで。どっち行く？あ、ウィー行こうかな。あ、ナイフ射出。何の情報も取れないんだけど。スパイクを設置。マジか。この壁何？この壁何よ。あんな壁立ててんのか。どっちの壁？やるべきことは分かっているわ。向こうの壁か。ああ、ビッグ？ミッドで見るか。ミッドいいね。ミッドにしよう。あの壁あの子が建ててんのか。あ、その可能性高いな。一体抑制。A に敵確認。はいはい。結構これ本当に。中央に敵だ。A でキャリアダウン。クールダウン中だ。敵残り1名。パーフェクト。これが私たちの力。向こうは敵、あ、壁立ってんの。マッチポイント。矢はいくらあってもいい。武器があるわ。オペいらないよ。誰も持たないの。じゃあいただきまーす。
せっかくなんでいただいてみまーす。頑張れまーす。敵を見つけ出す。はい、まーい。あー、やられた。二人はちょっと予定外。二人は予定外。でもよく当たったね、どったいでも。この二人が友達なのかな？だとしたら、スパイクを設置。そのオーメンのさ、謎。最後の一人だ。オーメンの謎の矢止めてあげた方がいい。オーメンが多分押さえてるから。残念ね。で、場所がバレまして、超走ってきてます。オーメン走った音でしょ。そうだよね、クタクタね。ああ、走ってきたのレイナか。オーメンじゃないんだ。サドンです。新しい作戦で行こうぜ。はい、どうぞ。つまらねえ。まとめにしようかな。実際さ、あそこでさ、射出。一体抑制。まあそうだろうね。A か B に立てなきゃいけない。見ちゃった。勝利。オーメンは持ってくるとあったの。絶対オーメンはね、一人は持ってくると思ったからね。顔出したくなかったの。その読みは合ってた。今度は少しはちゃんとしたマッチに入れたかな。エイちゃん強かったよね。デスマーなー。ほんとデスはやる気なくてな。なんだろうねー、ほんとデスマーかなー。いや、打って当たるようになったら勝てるようにはなるんだろうけど、勝てる確率が上がるんだろうけど、とにかく練習が楽しくない。とにかく練習が楽しくなくてね。オメガいい。
さ、マウスでいいの？楽しみが見出せない練習に楽しみが永遠に見出せないんだけど。練習に楽しみを見出せる人になりたい。それが才能よな。でも才能か好きかどっちか、好きも才能の人だから。左側だけ出るのやめてもろて、左が合わないんだよ場所。左側合わなくない？こいつダメだよね。
出たかな、出たかな。次は KO か。出ないね、出ないね。いやー、楽しさが見出せないよ。これは一体何が楽しい何が楽しいんだー、わからん。全然楽しさを探し出せらんない。まあ練習に楽しさを求めるのは間違ってるとは思うんだけど、それにしてもさ、首ぐらいでいいのか。
台所が上がってきた。おでこだ。おでこだ。おでこ狙って撃つのか。なるほどね。おでこが結構あ、死んだ。結構で、おでこですね。おでこです。ダメだ、何が楽しいのか全然わからん。全然わからん。あ、来た、ブリーズ。あー、下の、下。あー、この二人が友達だったんだ。その割にはあれだね、随分突っ込んでったね。この子はあれなんだ、一人だったんだ。随分突っ込んでったね。なるほど。そもそもさ、これはさ、頑張って、あれ、頭がした。合わせることを目的としてるのか、打っ
ってやって自動的に合うかどうかのテストなのか、それがまず分かんないね。引っ張って合わせんのかな。なんとなくこうダーッと打って自動的に合うのを待つ。からも分からん。少ない労力で成功体験を一回得たい。少ない労力で小さい成功体験を得てやりたいよね。それが得られるの一番手っ取り早く効果的なものが何かが分かる。早くか。バスだけ気をつければ割と合うかも。左と右のさ距離が違うんだよな。それどうすればいいんだろう。こんなのやったな、お前。よくこんなのやってたな。無理だな。あのぐらいの距離感かけていい。あのぐらいの距離感がいいな。短めの距離でやりたい。
上、おでこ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 。このゲームはおでこを狙って撃つゲームだな。よし、これどっやって出るんでしたっけ。ここか。おでこを狙うゲームでした。おでこを狙うゲームだった。ちょっとおでこ狙ってみるか、試しに。いたたたたた、おでこ狙ってみますか。対戦を確認。デスマッチ。始まってる？始まってない。狙うのは、おでこ、おでこ。あ、おでこ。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 泥沼なマッチのような感じがした。どこ見ていいかわかんない。音で聞くわけじゃない。死んじゃダメだよ。方法なら教えてあげるからさ。ファイト！フィールドテストを始めるよ。おお、これはすごくない？うわぁ、もうちょっと上だった。じゃあね。にゃん。もうこれしかないんだよね今。で、落下ダメもあります。うわ、ワンダウン、ワンダウン。楽しい。あんた、もうちょっと上だな。うわ、びっくりした。
あ、出ちゃった。なんで？接続エラーが発生しました。終わっちゃった。なんか回線が良くないんだよな。なんか途切れる。またですか、もしかして。なんかめちゃめちゃ途切れるんだよな。モデム。Wi-Fi じゃなくて有線なんだけどな。なんだろうね、突然切れるんだよな。これか。有線なんだけどな。頻繁に途切れる有線。ワークアダプターどうなんだろうな。もう止まってるかな。謎だ。とりあえずもう一回やるか。アロで回線が落ちて切れたのは初めてじゃないかな。成績どうだったんだろう。ちょっとやるか。起動遅いんだよ。起動がね、ゆっくりなのよ。CPU は 100% ですね。あ、これか。Steam切るか。Steam を切りまして。1戦ぐらいやるか。スイフトでいいか。スイフト人口少ないよな。関連の方がいいかな。もうやだよ、フルパタイドラとか。あ、まだやってた。え、まだやってる？入れる？入れんの？入れんの？え、打ち抜けるジョイ元気？入れはしないのか。どうなんだ？回線切れた時どうなんの？ああ。やっぱ無理でした。やっぱり無理でした。
対戦を確認。アルコ。食いなさげーかー。どうめん、どうめん苦手なんだよ。どうめんが苦手というか、まあ誰しも使えないんだけど、ね、そして終わりだ、そして終わりだ。まあかっこいいからよしとしよう。どうめんかっこいい、かっこいいことは良きことよ。わっわっわっ。お、よっ。ああ、さすが夜になってくると寒いな。だけ見る。あの像は私なのか。これは驚きだ。あの像とはあっちにあるやつのこと。待って、なんか仕事あるっけ。これはこっち、あれだ。スパイクを取った。スパイクを回収。影が向かうぞ。リロード中。B でキャリアダウン。壁を展開。彼の時間だ。あらら。熱くし。バイトセッさあ。最後の一人だ。当たらん。あ、いるな、バレてたか。ほんで、見すぎるのはよくないのか。セージ、俺を死なさないでおいてくれ。まだやることがあるんだ。ごめん、まあ意外とお金ある。
人だ。 A でキャリアダウン。スパイク確定。残り1名。何それ、何それ。狙いを定めて突入する。分かった。リフトはダメか。ダメか。なんか選ばれしもうたしな。遊びになってんのか。あーどうしよう、どうしようかね。アンデッドやるほどの気力はないんだよな。私は全ての場所に。影が向かうぞ。いらなかった。近寄ったげ。設置して。バイク設置。狩りの時間だ。敵残り一名。アルティメット行けるわ。満足じゃい。満足でーす。入りまーす。掃除完了。入りまーす。前半最終ラウンド。死んだら金は役に立たない。生きてる間に使っておこう。生きる間に使っておこう。満足したら帰るよ。満足したら帰っちゃうよ。気を与えずに行くよ。満足したというか、まあ時間切れだから。聞いてないわ。本当に起きんのか。リロード中。視界を襲う。リロード中。クワイヤを切られた。気をつけろ。撃てない。ちょっと危ない。撃て。やられたんだか。アルティメット準備完了。やついてる。リロード中。ここで2でしょう。多分1は後ろから来ると思う。敵士残り1名。さて、仲間はどこから来るわ。最後の一人だ。マジか。なんか人の合間を縫ってやられたわ。パワー系、パワー系じゃない。みんな攻守を交代。どっから撃ってきたのか。前からかな。敵を倒し続けろ。政治ですら守りきれぬほどにな。よいしょ。さてどうすっかね。いやよ、これで見えるわ。こうすっ。パワー。うちのひょろい帽子がパワー系だった。持ちこたえるのだ。サンキュー。視界を塞ぐ。影が向かうぞ。
スパイクを設置。おい、騙されたわよ。敵残り1名、最後の1人だ。あ、ちゃい。ワープね。ワープいい感じでしょ。騙されたわよ。パワー足りなかったわよ。今度はどこへ行くつもりだ。頭当たんないんですけど、どうしよう。もう当たんないんだよな。どこか買えない。逃げ惑い。A でキャリアダウン。バイバイ。 A に敵がいる。なるほどね。おい、ちょっといるじゃん。めっちゃいるじゃん。誰もそこ見てなかったのか、驚き。びっくりした。ウェイ、ウェイ、マッチポイント。全然わからん。足をすくわれますよ。ここ見てなかったんだ。あれ、どこ見てたか見んの大変だな。そうするフェイ来そうだけど、あれ誰もいなくない。この聖地が行かないのも謎なんだよね。なぜか。これでいっか。だわー。影が向かうぞ。気をつけろよ。ベストルーム、アルティメット準備完了。影が向かうぞ。中央でキャリアダウン。なんかすごいことやる。敵残り1名。マジで。アルティメット見つけるわ。全然邪魔だけは許さない。よし、やるよ。全然わからん。もうビア来たな。毎回そこに言ってくれよ。ほら、またそこです。凪の中で私は見る。嵐の中で私は戦う。待て。いいよ、守り続けて30年。今日も元気です。逃げちゃう。スパイクを設置。みんな来てくれないか。ゼイドを倒した。あれ、引いちゃった方が良かったのかな。キルジョイだよ。なんで自ら入った、あいつ。罠か、罠なのか。最後の一人だ。なんであいつわざと入った。アルティネット後ろからスティール。上か。
アタッカーの勝利。もう B やだー。コントローラーやった時の勝率さあほぼ負けなんだけど、コントローラーやるとほぼ負けるんだけど。へー、リフトプレイもうちょっと同じくらいのレベルの子はいないのかね。泥沼の打ち合いとかでいいんだけど、そのぐらいからやりたいんですけど、なんかねー、ほらー何この色、おかしくない？何色？ダイヤですか？何色ですか？緑は何色？これ何色？アベレージ敵がね、アベレージゴールド3で、こちらね、アベレージブロンズ1ですね。そしてこれは何色だい？緑は何色？緑何色よ？違う、緑は緑なんだけど、バロラントのさ、緑はさ、ランクの色が分かんないんだよ。ゴールドから上分かんないんだけど、緑何？緑って何？緑おかしくないか？上から3つ目だぞ。紫の上だぞ。なんでこんなことに？なんでこんなことに？おかしくない？なんでこんなことに？なんでこんなことに？ルーキーがマスターと当たるんですけど、なんでこんなことに？なんでこんなことに？何の目的で？やっぱダメなんだな、スイフト。人いないの、スイフト。このぐらいの緩さでさ、練習していきたいのにさ、自分よりクリアナイトしか当たらないんだけど、どうしたらいいのこれ。同じぐらいの人はいないの？本当よ、本当よ。でもね、オーバーウォッチよりはマシだと感じているよ。オーチね、最近無理組織の強い陰謀を感じすぎて、ちょっとだからか、君のせいだったのか。もうブロンズ子はいないのかね。ブロンズ子絶滅した？ブロンズ子絶滅させるのやめてもろて。今シーズンはあれ終わんない、バトルバス行かないかもしれない。いいよ、残しておいてよ。仲良くやりたいよ。できることなら。できることならさ、仲良くやりたいよ、同じぐらいの。芋洗い状態で仲良くやりたかったよ。どうりで最近なんか圧倒的なパワーで負けると思ったらそういうことか。今シーズンはね、もう出だしの1日目からね、なんか泥がついたというか、ケチがついたというか、そんなんだったんでね、ちょっとダメかもです。ダメかもです。本当の恐怖を教えてやろう。そうなの、しかも出だしの初日だから、開幕初日だから、開幕初日から煽られたからね。まだ新しいマップに出会う前に心折れた。新しいマップ入ったんだよね、確かね。
心落ち着くね。ゲームをやりたいんだけど、なぜか今日はこれをやってる。落ち着かない。敵を抑える。で B でいいの。おお、おしゃれな木。B に敵がいる。スパイクを設置。ターゲット排除。最後の一人だ。残り1名。うまい。うまいよ。体重。握力、体重、スピード。何それ。うまいな。うまいな。クラッチ。楽勝。ジェット、嵐の子よ。よくやった。嵐の子よ。落ち着いてんな。嵐の子落ち着いてんなぁ。ちょーっと。はーい、ブルドッグだ。嵐の子落ち着いてんなぁ。買っちゃおう。育成する。最後の一人だ。無理だろう。無理だろう。同じ人が行くのはなんだなと思ったけど、間に合わないし。身を隠せるからだ。それは無理だろう。何来たの？何はじゃあ B 行っちゃおうかな。え、ミッド見ないの？ミッド見ないよ。国民ねやだな。ナイフいる？ナイフ射出。攻守交代前、最終ラウンド。もったいぶらずに使い切る。さっきのあの緑の人も一人で十何キルやったもんな。こういうのばっかりなのかな。こういうところでバランスじゃなくて、なんかもうちょっとこうチームバランスっていうよりは個人のバランスでやってくんないかな。やぶねえ。顔出せないよ。顔も顔出せんよ。お遊びはここまでだ。プレイナー、プレイよ。
ックを設置。攻守を交代。もういいや。一発入ったからね。相手の心をこじ開け。一発入ったからね。なんかね、あのオペの一発目は入るんだよ。オペの一発目って不思議と入る。それ以降はちょっともう一発撃ったら捨てていいレベル。できた？はい。すごい頑張れ。何しようかな。まだここ。あ、向こうでも木いないね、よく見たら。影が向かうぞ。どこに？二人ます。シスス、リュウダイ行くぜ。キャリアダウン。 A でキャリアダウン。スタート開始。無理だろう。よく行くなあいつ。絶対そこ狙ってるに決まってんじゃん。マッチポイント。照準を定めて撃つ。シンプルに行こうじゃないか。あいつ頑張りすぎ。頑張るな。頑張りすぎじゃない？頑張りすぎだと思うんだけど。もっと攻めないと。そこにナイフ入れたら。一人マーク。A に敵がいる。ナイフ射出。一体行くぞ。リロードする。しかも。リロード。機械を使う。リロード。うわー、マジか。ブルドッグか。テレポート可能だ。 A でキャリアダウン。最後の一人だ。もう相当のチームだよね。そしてナメップだよね。ディフェンダーの勝利だと思う。だと思う。それがなこれがなぁ、なんかなぁ、それがなんかなぁ、多分そう、結構それで楽しくなくなるよね。なんだろうね、この5対5、6対6のゲームにおける煽りプレイって普通にやりゃいいじゃんと思うんだけどさ。ナイフキルとか意味あるんだったらいいけどさ。あー、なんだかな。うんいいのよ、いいのよ。あたい、あたいはたとえこんな町になっても煽りプレイはしないでね。ダメだ。楽しく上がっちゃった。楽しく上がっちゃった。ゲーム自体は楽しいと思うんだけどね。対戦ゲームの差がなんだろうな。1対1じゃなくて1対1だからな。高なんだろうな。あー、何しようかな。
釣りって感じでもないしな。サクッとできるゲームあればいいんだけど、残念ながらないんだよな。サクッとできるゲームがあればいいんだけどな。サクッとな。一回つけてみるか。一回つけてみますか。一戦行ってみますか。また一戦で終了しそうだけど。一回つけてみますか。一回ね。一回つけてみますかね。でも初めてだな、緑の人と当たったのは。サクッとできる、ゲーム探してます。初めてだよ。よ、起動しないんだが。たまにあるよね、起動しなくなること。アップデートかないよね。久しぶりすぎてちょっと。よいしょ。よいしょ。サクッ。最近モイラとかしかやってないからな。モイラ全にやったぐらいしかやってないからな。最初ちゃんとアナとかピックするんだけどさ、あーダメだーっつって、あーもうなんかいろいろダメだーってなってる。なんかいろいろダメだー。あ、アップデートがあるって。あれ、なんかさ、あれ？アップデートがあるのにプレイできてる。あー、アップデートできてるのにプレイ始まっちゃってんだけど、どういうこと？どういうこと？まあ、いっか。どういうこと？あ、アップデート、これのアップデートね。あー、バトルドットネットのアップデートだって。お、ハロウィン来た。ハロウィン来ました。なんか去年やったな、ハロウィン。よくわかんないうちになんか周りの人で勝手にクリアしてたイベント。周りの人で勝手にクリアしてた。よくあるやつね、ありがちのやつね。詳細、タロット占いか、持ってるな。まあ普通のでいいか。普通のでいいか。今日のデイリー一応見とくか。どうせやるならデイリーやるか。15000回復する。3秒以内にキルアシスト、チームキル、それか勝利か。回復か、回復頑張るか。たまには回復を頑張るか。1万5000か。1万5000かー。あんな。たまにはね。うちのモエラほら、あの、黄色い玉とか出ないタイプだから。黒い玉しか投げないことにしてるからさ。ヒーローを選択してください。誰が回復出る？キリコ？バティストが一番回復出ると思うんだけど、キリコで行くか。タンクがいないんだわ。キリコがやっぱ回復出るし。年貢の納め時だよ。
懲らしめてやろう。あれアナやる黄色いで探せい。そこにすべて置いてきた。黄色い玉も黄色い光線も置いてきた。あーソンブラが増えたよね今シーズン。なんかだいたいソンブラいるアンランク。みんなやりたいんだろうな。育ってるかどうかよくわかんない。ちょっとゴリラ早くない？私がついてる。行こうよ。何これ。ちょゴリラゴリラ頑張れゴリラ。アナ回復を。アナやばい。バトルアナだあれ。ちょっとまずいかもですね。バリケードを止めないと。あーそうね、回復を任せてくれてるんだろうね。回復する。遅れを取ってるぞ。遅れ取ってるっつったってしょうないよね。いいのか。金坂神社のご加護。ちょっとちょっと。自分の体力ね。自分の体力見てきて。はい、どうもです。あざーす、あざーす。ここに敵がいる。なんかふわふわしてるな。ふわふわしてる。あざーざーす。間違えた間違えた。ちょっと待って、オイラの方がいいなこれ。でも多分あの子は機能してるわ。前行かなきゃ無理よ。前にいらないよ。前しか見えないんだから。
さあさあ立ち合い。燃えてきた。あ、残りだ、どこ行った？ロボットが盗まれたわよ。寒い。サボってるから、サボりから。回復いい？いらなくない？回復。回復もう良くない？最終的には回復いらなくない？無理。ああ、トンプラが仕事してんな。トンプラ働くなあ。あれ？あれ？モイモイよ。あれ？モイなんて手開きっぱなしだったっけ？押してるからか。急激に回復量が減りました。進歩はたやすく得られない。やっぱ無理だよ。ウィン。大丈夫？息してるみんな。ナノブーストを投与。野生のうちは。野生のうわっつったっけ？大丈夫？さあさあ立ち合い。野生のウアーなこれ。上がった上がった。うらっ。ちょ、厳しい厳しい厳しい。上がった上がった。一人余計に倒して。ゴリラ落ちんな。バカバカゴリラ落ちんな。資金が早まっただけさ。あれ運べてないの？あれもうちょっと前まで来たかったの。やばいな。ゴリラじゃないな。回復かやっぱり。いいか。いいか。ちょっとあのゴリラ。あのゴリラと気が合わないかもしれん。ロボットを確保。だってさ、よしよし。なんでさ無視されてんの向こう。パワータイムゴリラでいいの？ゴリラじゃなくない？もしかしてと思い始めてる。向こうのタンクなんであんなに仕方されてんの？不思議で仕方ないんだけど。なんでみんなタンク、向こうのタンク
感染者が会話に探してきてるの。いだわボリを転換したら帰んないで。回復欲しいサポートだけど回復欲しい。バリケードを押しているぞ。してるなあ。金かけろ。やべ。敵を止めれば勝利だ。ちょっと落とせん。いや回復いらないで続ければよかったな。いやこれはダメだ。なんでこんな。最終的にはなんだこのマッチやったわよ、やったわよ、疲れたわよ、久々の勝利だわよ。なんだこの泥沼マッチ、泥沼すぎる、泥沼すぎる、疲れた。で今日も我がボイラーはキル数のレベルが上がっていくと、あとアルティメット以外のダメージも上がっていく。やれたわよ、やはりモイラよ。モイラだった。あれ回復とは？回復したら3000。回復とは何だったんだ？あ、ここ初めて。ここ何なんだ？ここ何で、何？ここは何のマップなの？ここ何のマップなの？あれなんかもう始まってんじゃん。コントロールありがとう。そしてもうなんかいっぱいしてんだけど。え、どういうこと？負けてんじゃん。どっか行くのこれ。どうやってんの？
いて。すげえいるんですけど。全然わからん。そう、このさ、なんか今シーズン多いんだよね。この圧倒的に勝てないマッチ、そして途中から入れられるマッチ。私はこれだけではない。なんで落ちたの？間違えた。間違えた。ダメだ、あれに近づいちゃダメなんだよな。オイラ近づきすぎちゃうな。何しよう。馬の中に我々は平穏を見出すのだ。なんかあれ変なジャンプばっかしてるよね。頑張れ。何あれ、なんであんな飛んでんの。気持ち悪い人がいるんですけど。何あれ、ずっと飛んでるだけの気持ち悪い人がいる。このナメプが嫌なんだよね。数で負けている、注意するのだ。こういうのあるから嫌なんだよな。なんでこんなことになってるんだろう。これは帰るよ。プレイオブザ、とりあえずあれだな。推薦をしちゃうとまずいから味方に来てもやだ。たとえ強くてもやだ。たとえ強くてもやだわ。待って、回避だけさせて。最近のマッチか、どうしようか。最近のマッチ、たとえ味方に来たとしてもやだ。だからやなんだよ。しかも途中から入ってこれだもん。だからやなんだよ。そりゃ抜けたくもなるでしょうよ。やっぱパンプキン買うかな。プキンがいいよな。もしくはキーボードが壊れてるかだよね。ワンちゃんキーボード壊れてる可能性あるよね。あー、これかわいい。かわいい。かわいいな。コインで買えない？コインで買えない？あの、ちょっと、あの猫をコインで買えない？コインで買えない？なんだっけ？布人形。あ、買えない！うわぁ、これ欲しい。かわいい。めっちゃかわいい。これかわいいな。かわいいなぁ。ロードアウト。何ロードアウト？パンプキンか。パンプキンいいよな。パンプキンいいよな。かわいい。パンプキン買っとこうかな。お金あるし。うん。あれかわいいよね。めちゃめちゃかわいい。結構欲しいな。買わないけど。
かわいい。スライムもね、かわいいよ、これも。かわいい。なんか、このシリーズは、このシリーズ他の色違いとかあればなぁ。あ、これかエッセンジェルか。これもかわいいよね。あ、かわいい。いいなあ、あこれいいなこれいいな、強そう。あ、こっちもあるんだ、色違い。これ強そう。これかわいいね。これ強そうでいいよね。これいいな、色もいいしこれいいなこれいい、かっこいいなぁ。かっこいいわよ。しかも1000円だわよ。お安い。買っちゃおうかな。使わないけど。使わないけどが問題なんだよね。使わないんだよ。全然使わないの、エコー。でもかっこいいなぁ。買っちゃおうかな。結構さ、このスライム使ってる人多いからさ。かっこいいな。おっこい、買っちゃった。買っちゃった。どっちなんだい、パワー。エコー使うかな。買う。うわ、かわいい。おーいいねー、おーいいですね。かわいいわよ。でもちょっと使う機会がないわよ。エコー使うことない。エコー使うことないんだもん。でもいいや、かわいいから。もう服を買う楽しみぐらいしかないよ、オーバーウォッチ。オイラー、オイラーの角生えてるやつ欲しかったけど、あれ有料なんだもんな、角生えてるやつ。今回のこれ、これのオイラーいいなと思うんだけどね。5000円、ちょっと5000円はちょっと5000円はちょっとなんで、ね、ちょっとね、ちょっと高いね。あ、これ入れ替わった。あ、鬼とかある。入れ替わるんだこれ。鬼とかなかったよね。欲しくはないけど。欲しくはない欲しくはないけど、これは可愛いかな。うん。鬼はちょっとね。鬼はちょっとね。反動ちょっとね。反動ちょっとやっぱ限られた予算の中でね。行くとね。反動ちょっと。買っちゃえ買っちゃえ。僕だからハロウィン1個ぐらいやってみるか。これ。ウィンハルト、ザリア、ファラー、ソンブラ、イラリー、ライフイーバー、ロックされているサンクチュアリを脅かす魔物たちを倒す。前のやつはこれだよね。花嫁のやつだよね。花嫁とその手下を倒す。これはじゃんけんシュタインモード。これは新しいやつなのかな。うん、ね、これっぽいよね。飲
丸でいくか。生ける伝説の物語。やってみるか。待ちするかな。よいしょ。待ちするのかしら。いたてててて。ちょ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 任務待ちするのかな。早い者勝ちでしょ多分ヒーロー多分早い者勝ちなんだよな。前さこのイベントモードやったらさどんどんさ人がいなくなって最終的に一人になったことだったから自分以外のキャラ全員さ AI です割とどうしようもない。なんか新しいマップの印象もいまいちになっちゃったな。お、来た。サンクチュアリ。邪悪の軍勢に立ち向かう勇者を選ぶ。何がいいかな。ああ、ファラ取られちゃった。何しようかな。おいらりか。さあ、悪魔を打ち倒すのは一体誰だ。これタンクタンク。イラリーよね。やっぱイラリーよね。選択できなくなっちゃった。イラリー選択できなくなっちゃったからファラに。人々の勇敢なる指導者、預言者自らがその手に武器を取る。なかったわ。取られちゃったわ。よくわかんないけどファラでいいかしら。よくわかんないけど。予言の夜、古の大聖堂の影の中、迷宮が姿を現す。やだよ、見るよ。1回目だから見るよ。不浄なる無垢の上に、勝利の中にラマトラっぽいやつがいたけど。おお。迷宮へ潜らねば。うわ。おいなんか出てきたわ。魔物の主をおびき出せ。どうするのこれ。ネザー。放題だわよ。はい。あ、悪魔？悪魔どこ？待って、悪魔、悪魔とは？これ？悪魔？巨大？巨大？ありがとう、頑張る。巨大な悪魔を今探してるんで。よいしょ。いや、なんかね、早いよね。
なんか弾速速い気がするんだけど。あと飛ぶのもなんかやったら飛んでられるし。どっから出てくんの？フレッシュミント。わーい。何これ。あ。どこにいんだ。これファラが一番面白いね。ファラ一番面白いです絶対。
け。が一番楽しい気がする。を倒す。あ、ハムじゃん。ハムスターじゃん。ハムどこや。うまく。あ、だからあれか。だからあれなのか、ソンブラなのか。世界に縛る鎖から我らは解き放たれるである。うわぁ、うわぁ、ダメ。そう、大変なことになるんだ。パーなんて僕いいダメージ出んな。おお、武器さ。
使っちゃった。めんどくさく使っちゃった。めんどくさく。はいはいはい、ラマットラなの。死なないんですけど。キンキンするんですけど。この剣、うわおお、死ぬんだけど。これ死ぬんだ。どうだろう。ぐらい死んだわ。何ボス？
そして放たれた最後の一撃。予言の通り、光の槍が邪悪の中心を貫き、そして我らを縛る枷はなくなったのだ。死んでる。我死んでるなり。推薦ある。推薦ある。ダリーン、どうよ。ダメなん。ダメっぺーだ。はい。どう。サブバッチはこのゲームモードはレベルアップできないものがあります。勝利とかね。無理だ。プレイ時間だけか。イベントチャレンジ1個やってみた。特にこれといっては、イベントチャレンジさ、ハード、イベント限定チャレンジ8種類完了する。ああ、花嫁の怒り、なんか欲しくないのもらっちゃってる。あの服もらえるんだったらな。美しくあれ。タロット占い持ってるしな。占ってあげる。あれ？占ってあげるかな。我らの物語。まあいいや。とりあえず今日はこの辺で満足ということで。ハロウィンイベントもやったし。とりあえず。今日は何が何でもとりあえずお疲れした。